死んだ家族の生まれ変わりが目の前に。そんなファンタジー映画のような出来事が実際にあったなんてあなたは信じられますか？これは現在も輪廻転生の実例として語り継がれているお話。イギリスのポロック夫妻には幼い双子の娘たちがいました。ある日、その双子は2つの人形を手にしてこう言うんです。こっちがメアリーで、そっちがスーザンよ。一見何気ない子供の言葉。しかしポロック夫妻はこの言葉に息を飲みます。実はポロック夫妻はこの双子が生まれる前に2人の娘を事故で亡くしていたんです。先ほどの2つの人形はその亡くなった姉妹のものだったんです。もうお分かりでしょうか？なんと双子が命名したメアリーとスーザンという名前は亡くなった姉妹が人形につけていた名前と全く同じだったんです。前世の記憶を持った双子の姉妹、生まれ変わりとされる双子が起こした驚愕の出来事の数々。あなたはこれを単なる偶然だと思いますか？最近家でオムライスめっちゃ作ってるケンちゃんです。前世はクレオパトラ、闇闇子です。もうあんた久しぶりにいい感じでいけたと思ったら手合わせるので台無しよ。本当に三大ビジョンになるかなと。本日ご紹介するのはですね、世にも奇妙な双子のあるお話なんです。それでは早速悲劇の交通事故。遡ること63年前の1957年、イギリス北部ノーサンバーランド州のヘクサムに住んでいたとある家族。ジョン・ポロックとその妻フローレンスの間には11歳の長女ジョアンナと6歳の次女ジャクリーンがいました。姉妹はとても仲が良く、長女ジョアンナは妹ジャクリーンに対してまるで母親のように世話を焼いていたんです。2人は人の髪を溶かすのが好きで、特に父親のジョンの髪を溶かすのが大好きだったんです。やりすぎるとハゲそう。めちゃくちゃ羨ましい素敵な家族じゃない？いや、そうなんですよ。でもあることがきっかけでこの幸せは突如崩れてしまうんです。ジョアンナとジャクリーンの人生が一変したのは5月7日の日曜日、友人と一緒に教会に向かっている時のこと。歩道を歩く彼女たちのところへ突然暴走する自動車が猛スピードで突っ込んできたんです。ジョアンナとジャクリーンは即死。自動車を暴走させた女性は養育権を争う裁判に敗れ、2人の子供と引き離され絶望していたんです。自暴自棄になり自殺をするために医療薬物を大量に飲んだ後車を運転。朦朧とした意識のまま対向車線を越え、歩道を歩いている子供たちを次々と跳ねたんです。この事故は大きく報道され、悲惨な死を遂げた子供たちと大きな悲しみを背負った家族に多くの同情が集まったんです。車を運転していた女性はその後ね、精神病院に収容されてしまうんです。でも両親にとっては本当地獄みたいなことよね、これ。まあそうですよね。自分の娘がいきなり死んじゃうわけですから。ちなみにポロック夫妻なんですが、亡くなってしまった姉妹の上に兄が3人、そして下に弟が1人、合計6人の子供がいたんです。まあね、父親というのはね、娘をね特にね可愛がるみたいな傾向あると思うんですけど、なので父親にとってはね、この亡くなった2人の姉妹っていうのはね、特別可愛い存在だったんじゃないかなと思いますよね。そしてこの事故の後、父親のジョンはある奇妙なことを言い始めるんです。帰ってきた娘たち。突如愛する娘たちを失い悲しみに暮れる母親フローレンス。しかし父親のジョンはある希望を見出していたんです。それは死んだ娘たちは双子になって生まれ変わるというもの。にわかには信じがたい奇跡のようなこのお話なんですが、彼の中には確信めいたものがあったというんです。もともとジョンは彼が9歳の時に小説で知った輪廻転生を強く信じていたんです。彼は天国にいる娘ジョアンナとジャクリーンが双子になって生まれ変わることを繰り返し神に祈っている姿を見たというんです。いやもうかわいそうだけど、ちょっと娘たち亡くしちゃって、頭おかしくなっちゃったんじゃないこれ。そういうね可能性もありますよね。案の定ね、妻のねフローレンスも、ジョンの言うことをあんまり気に留めてなかったんですよね。そしてね、事故から8ヶ月後、フローレンスはお腹に新しい命を宿すことになるんです。フローレンスの妊娠を聞いたジョンは子供たちが双子となって生まれ変わってくることをさらに強く信じるようになったんです。しかし夫妻どちらにも双子が生まれた親戚はおらず、病院の検査でも子供は1人と診断されていたんです。ジョンの言うことは単なる夢物語だとフローレンスは思っていたんです。ところが1958年10月4日、ジョンが言い続けた出来事は現実となるんです。フローレンスが出産したのは一卵性双生児の姉妹。娘2人を亡くした夫妻のもとへ双子の姉妹がやってきたんです。これは運命のいたずらなのか、それとも。いやね、お父さんがね生まれ変わりだって言いたい気持ちはもうすごくわかるんだけど、そのもう取り戻したいから、これは偶然よ、単なる絶対に。まあね、そこまで言いますか。でもこれを聞いてね、本当に偶然だと思えるかっていう
話がこの後なんです。ジェファニーとジリアンと名付けられた双子の姉妹。父親のジョンと母親のフローレンスはその姿を見ているうちにあることに気がつき、大きな衝撃を受けるんです。それは双子の一人ジェニファーの額にあったあざ。夫妻の脳裏には亡くなったジャクリーンの顔が浮かんだんです。ジャクリーンはかつて三輪車で転んだことが原因で額に特徴的なあざを作っていました。ジェニファーの額にあったあざはそれと全く同じ場所、同じ形で刻まれていたんです。さらにもう一箇所、ジャクリーンには腰にもあざがありました。そこでジェニファーの腰を見てみると、なんとそこにも全く同じあざがあったんです。ちょっと鳥肌立つなこれ。父親ジョンの言うことは夢物語だと思っていた母親フローレンスもこのあざを見てその可能性を信じるようになったんです。その後双子が成長するに従ってその気持ちがさらに確信へと近づいていく驚愕の出来事が起こります。これはちょっと偶然じゃないかもしれないわね。でもさ、ちょっとこんがらがるんだけど、なんか双子の子たちとちょっと亡くなっちゃったお姉ちゃんたちの名前がめちゃくちゃこんがらがるんだけど、まあ編集で何とかします、はい、まあちょっとね、整理もちゃんとするとね、亡くなったのがジョアンナとジャクリーンなんですそしてその後誕生した双子がジェニファーとジリアンなんです全員字が入ってて分かりづらい、分かりづらいんですよ、生まれ変わりだと思ったからちょっと似た名前つけたかったんでしょうね、そして双子が起こした奇妙な一致はまだまだ続いていくんです。前世の記憶。すくすくと育つ双子の姉妹。父親のジョンと母親のフローレンスは彼女たちには亡くなった姉たちのことを話すことはなかったんです。しかし言葉を話し出す年齢になるとその幼い口から彼女たちが絶対に知るはずのない記憶が語られ始めたんです。最初のエピソードは双子の姉妹がある2つの人形を欲しがったことから始まりました。その人形とはもともと亡くなった娘たちが大切にしていたもの。娘たちは亡くなった後は屋根裏部屋にしまい込んでいたので双子の姉妹がその存在を知っていたとは考えられません。両親はその人形をいぶかしげに手渡したんです。すると双子は2つの人形に向かってこう言ったんです。こっちがメアリーでそっちがスーザンよ。その名前を聞いて両親は言葉を失います。双子が人形につけた名前は亡くなった娘たちがつけていた名前と全く同じだったんです。本当それちょっと本当だとめちゃくちゃ鳥肌もんなんですけど、これ、さらに言うとね、この双子はね、人形はサンタクロースからプレゼントとしてもらったっていうのも言ってたんですよ。でも両親は屋根裏部屋から出してきて渡しただけでしょ。そうなんです。双子のね姉妹にとってはね、両親から直接もらったものだったんですよね、なのでなんでこうクリスマスプレゼントっていうのかはちょっと不思議なんですけど、実はもともとね、いたね姉妹のお二人っていうのはこの人形をねクリスマスプレゼントとして、ね、もらってたんですよ。その時の記憶を双子は話してるってことでしょ。不思議な一致はさらに続きます。双子の一人ジェニファーは母親フローレンスが以前牛乳配達の仕事をしていた記憶を話したこともあったんです。確かにジョアンナとジャクリーンが生きていた頃、フローレンスは牛乳配達の仕事をしていました。しかし娘たちが亡くなった後に仕事を辞めていたため、双子の姉妹がそのことを知っているはずはないんです。牛乳配達の時に身につけていた仕事着まで覚えていたというんです。成長するに従い双子の姉妹の性格には差が出てきました。ジリアンはまるで母親のようにジェニファーの世話を焼き、性格や興味を持つものもジリアンの方が少し大人びていたんです。それは双子ではなく年の離れた姉妹のように。そして2人は人の髪を溶かすのが大好きで、特に父親ジョンの髪を溶かすのが大好きだったんです。このくだりちょっとデジャブなんですけど、これここまで来ると怖いんですけど、趣味やね性格、そういったものまで亡くなった姉妹にもうことごとく一致していたんです。そして極めつけはこの後に起こるこの出来事。ポロック一家は双子の姉妹が1歳になる前に当時住んでいたヘクサムを離れ別の町に移り住んでいました。そして双子が4歳の頃、用事のために久しぶりにヘクサムを訪れた時のこと、両親に向かって双子の姉妹が再び奇妙なことを話し始めたんです。私たちの通った学校はあの辺りで、遊び場はあの裏手にあるわ。あの遊び場でまたブランコがしたい。学校とは亡くなったジョアンナとジャクリーンが通った小学校であり、公園は2人がよく遊んだ場所だったんです。もちろん夫妻は双子の姉妹を一度もそこに連れて行ったことはありませんし、当時まだまだ幼かった彼女たちがそんな情報を知るわけもないんです。一度も通ったり遊んだりしたことのない場所のはずなのに、双子の姉妹はなぜかそこに行く道順まで鮮明に覚えていたんです。幼い双子の口から次々と出てくる前世の記憶、子供の妄想が偶然に一致しただけとはここまでなったら言えないですよね。驚きのあまり噛んじゃった。いや私もなんか素敵なメンズに言うわよ。あなたと会ったのは初めてとは思えないわね、メトラのみんなと会うのも初めてじゃないみたい。初めてではないんじゃないメトラだからわお、生まれ変わり以外には考えられないこのエピソードの数々なんですが、実はねこの奇妙な出来事に対して長年研究を続けているある人がいたんです。
輪廻転生の真実。数々の驚きの言動を見せた生まれ変わりの双子の姉妹。そんな彼女たちに興味を持ったある研究者がいたんです。彼はパラサイコロジストのイアン・スティーブンソン博士。言いづらいけど言えた。パラサイコロジーとは日本語で言う超心理学のこと。超能力など人間が発揮する能力で通常の物理学では説明のつかないことを研究対象にしている学問のことなんです。このスティーブンソン博士はアメリカの生まれ変わり現象についての権威とされているんです。博士は霊的なものは一切信じずに現実ベースで研究をすることで有名でした。彼は新聞報道でポロック家の双子のことを知り、実際に彼女たちの元を訪れて調査を開始。父親のジョンが亡くなる1985年まで実に20年以上かけて調査を行ったんです。そしてその結果、ポロック家の双子は輪廻転生をした可能性が極めて高いと結論付けたんです。もう権威のある博士のお墨付きってことじゃないの？いやまあそうなんですよ、しっかりね根拠もあるんですよね、はい、輪廻転生の根拠として博士が最重要視したのはジェニファーのあざ。一般的に一卵性双生児は遺伝子が同じため身体的特徴も酷似すると言われているんです。しかしジェニファーに生まれつきあった2つのあざはジリアンには存在しなかった。転生においてこのあざが重要な役割を果たしていると博士は語ったんです。この博士の研究によりポロック家の双子は現在でも輪廻転生の実例として世界中で語り継がれているんです。双子はね亡くなった姉妹の生まれ変わりなんで一卵性双生児なんで、この身体的特徴ね絶対に似てくるはずなんですけど、なぜか片方にしかねあざがなかったっていうのはね、ちょっとねやっぱ生まれ変わりっていうのを暗示していたんじゃないかと言われてますよね。信じるしかなくなってくるわね、ここまで来ると。双子の姉妹はその後6歳を過ぎた頃から前世の記憶を語ることはなくなっていきました。彼女たちが生きている現実の世界での思い出が前世の記憶を少しずつ薄めていったのかもしれません。幼い頃の双子は一体どんな世界を見てどんなことを考えていたのか、今となっては誰にもわからないんです。しかしただ一つ言えることは、大事な娘を失った両親にとって双子の姉妹の誕生は大きな力になったということ。もう現れることはなくなったとしても、亡くなったジョアンナとジャクリーンの魂は双子の姉妹、そしてポロック家の家族と共に生き続けているのかもしれません。皆さんはね輪廻転生信じますかね？死についてね誰しも考えたことはあるわよね、絶対ね。いやそうなんです。僕もね結構死ぬの怖いなって思う、風呂とか入ってて、これタナトフォビアって言って死恐怖症っていうんですけど、なんかやっぱね良くも悪くもね生き急いじゃったりするんですよね。なんかやっぱこう人間はねこう終わりがあるじゃないですか、僕もねおじいちゃんだったりね、身近なところで言うとね去年とかね愛犬のプリンがね亡くなっちゃったりもしたんですけど、そういったね中で、やっぱこう死を感じるっていうところでね、ただねこう終わりがねあるから美しいとも思うんですよ。無限に人生あったら多分みんな頑張んないじゃないですか、いつかやればいいみたいな、でも終わりがある中で決めたねゴールをね達成したりとか、こうね一生懸命生きるっていうことにつながっていくんじゃないのかなとは思うんで、輪廻転生があるのか置いといて、ちょっと現世は一緒にねなんか目標とかねなんか決めたことがあればね頑張っていければと思います。そしてアルグメントリーはね、そういったね皆さん応援してますし、そういった方々のね息抜きにね見ていただければと思うんで、今後ともアルゴメトリーをよろしく言わないんかい